すっきりしたろう、洗いざらい全部ぶちまけられて。マスコミは大騒ぎだよ。サツキは追いかけ回され、学校にも行けなくなったらしい。愉快だね。さあ、安藤は。もう君が守るべきものはなくなった。有罪になる意味もなくなったんだよ。ならばどうするのが賢い？私を再び潜入し、せめて自分だけでも無罪になることだ。そして私に成功報酬を払いたまえ。迷うことないだろう。娘がどうなろうが知ったことじゃない。自分の欲望のためだけに生きる、それが君のはずだ。さあ、一人だけ無罪になって勝ち逃げしよう。言い方がひどすぎます。知ったことが私を使い捨てるような真似をするからだ。安藤希は、観念しろ。君はもう私と心中するしかないんだよ。皐月か光一郎に罪を着せて無罪になれ。あの子だけは巻き込ませない。もう手遅れだ。あの子に罪はないの。どうにかしなさい。どうにもならない。どうにかしなさい。どうにもならねえんだよ。どうせ手放したガキだろうが見捨てりゃいいんだよ。やめてください、そんな言い方。真実が大事なんだろ。依頼人が不幸になろうと真実を明らかにすべきなんだろ。すべて君が片棒を担いでやったことじゃないか。そうだけど、依頼者を守ることも大事です。じゃあどうすりゃいいんだ。他に手があるとでも言うのか、超人パンツ。キワさんを無罪にした上で、サツキちゃんも救う。そんなことができるのか？ここまで来たら、やるしかないですよ。何を？新しい真実を、作り上げる。正解だ。